ただきます。マイナアイスクリームの味。いただきます。熱い。これは何にもつけないと味がないかも。やっぱケチャップついた方がいいな。でももちもち深くおいしい。赤い。なんかタレをアレンジしたらいいかも。ケチャップだけじゃなくてちょっと甘辛だれみたいな、みたらしみたいなのを自分で作ってもいいかもしれない。